レドニッツ川レドニッツ川は、ドイツ、バイエルン州のフランケン地方を流れる川で、レグニッツ川の左岸川、すなわち南側の源流である。この川は、海抜342メートルのロート群、ゲオルゲンスグミュントで、フレンキシェレッツァト川とシュベービシェレッツァト川とが合流して形成される。レドニッツ川はここから北に向かい、ロート、ビューヒエンバッハ、レドニッツヘムバッハ、 シュバーバッハ、シュタイン、ニュルンベルク、オーバーシュバッハ、チルンドルフを経て、フィルトに至り、その旧市街の北西部で東から流れてくるペグニッツ川と合流し、レグニッツ川となる。レドニッツ川の支流は以下の通り。うちはスペルト合流点、レドニッツ川は以下の町を通って流れる。水質はこの数十年間で改善された。 1976年の分類では、クラス2と3との間あるいはクラス3であったが、上部レグニッツ水質浄化作業グループの貢献で、2001年のロート南部では、以前、重大な負荷であったが、その北部では、クラス2にまで改善された。シュバーバッハでは、中世から19世紀の終わりまで、多くの木製の水車が稼働しており、隣接する土地の灌溉に利用されていた。 今日では、レドニッツ側の水は、ニュルンベルク発電所の冷却塔の水として利用されている。ありがとうございます。